はい。エディターのおさかなちゃんです。今回は何かっていうと、あれを紹介したいなと思います。あれを。今回はね、はい。そうですね。久しぶりの家電をしたいなって思ってまして、本当にね、こんなん見るんかいなと思うかもしれないんですけど、このチャンネルもたまに家電したいのでね、やっぱり勝手ですけどやっちゃうんですよね。はい。誰得だと思うんですけどね。これからね、本当にね、一人暮らしをする。そしてね、一人暮らししようか。ね、学生だけどどうしようかなとか、借り換えを考えている人もいるだろうし、あとはそうだな、本当にね、親御さんが頑張ってね、物件探しをし始める頃だと思うんですけど、やっぱりね、本当に家電何しようかなって思ってる人多いと思うんですよ。やっぱりね、本当に家電製品って本当に安かろう悪かろうだから、やっぱりね、本当にそこが大きいなと思うんですよ。ね。実際は本当なら物件を先に見て内見して、そして家電を決めていただく。その3ステップが一番大事だと思うんですけど、できない場合もあるんですよね。だから本当にね、何を買うかっていうのはあらかじめ決めていただけた方がやっぱり気持ちはいいと思います。それでもって本当にね、これはもうリビングでも使えるし、寝室でも使える、そういう2台目としても使える、そういう冷蔵庫ですね。これはアクアさんのね、ルークっていうモデルです。本当に見た感じは本当に家電っぽさはないですし、あとはね、本当にワンルームのアパートってことも多いと思うので、やっぱりね、普通の冷蔵庫じゃ味気ない。だけど、やっぱりね、本当にほとんどの場合が玄関先っていうことが多いので、やっぱり見た目も重視したいっていう声もあると思うんですよ。そして寝室にも置けたらいいな、ドレッサーの横に置けたらいいな、ベッドの横に置けたらいいなっていう、そういうニーズも意識したモデルかなと思います。そういう家具調のね、実際は2ドア冷蔵庫です。右が冷凍、左が冷蔵ということで、簡単なものであればね、全然いける。そういう冷蔵庫です。はい。そのところで見ていただければなと思います。はい、どうぞ。
と思います。はい、やっぱりね、まず一つ言えるのはやっぱね、インテリア時々冷蔵庫ということで、やっぱり冷蔵庫ではなく家具を作る、そうしたね、本当に自然に溶け込む冷蔵庫かなと思います。だからやっぱりね、空調機かなって思ったら冷蔵庫だったみたいな、そういう、自然に溶け込む、そういうコンセプトになっています。だからやっぱりね、アパートであれば、玄関先にドーンって、今日は給湯室くらいのやつとかだったりとかね、いろいろあると思うんですけど、やっぱりね、そうしたごちゃごちゃしたところにドンって置くのって結構ね、気にしてるじゃないですか。だけどやっぱりこういう使い方はありかなって思います。はい。I wish to be me. Why is it hard on my own?
it hard on my own? Why am I not like her? A bit more so. Why must the curtains come down? Soften now. Why is it hard on my own? Why is it hard on my own? はい、それでは、冷蔵庫としての特徴としてはどんな感じかっていうと、やっぱりね、シンフレンチドア、このタイプの冷蔵庫ではまず取らなかったフレンチドア形状を取りました。ここがモチーフと、これは使い分けると今までだと縦相性を使ってたんですよね。下が野菜室を兼ねたスペース、そして上がアイスとか氷とか、冷蔵庫スペースっていう感じだったんですけど、これは本当に横開く、右が冷蔵、左が冷凍みたいな感じで、ここにジュースとか入れたりとか、ワインとか、そういうのが出た隣に、あとは、氷とかロックアイスとか、あとはそうだな、アイスクリームとかチョコモナカジャンボとか、牧場絞りとか、そういうのを入れるとか、そういう使い方ができるという、結構面白い作り方だと思います。そして上は耐熱になっていて、電子レンジとか置くことができる大きさになっているので、結構場所を取らないんですよね。場所を選ばないっていうのが結構魅力的だと思いますし、あとは、洗濯機を置かれるお部屋もあると思うので、隣洗濯機っていう部屋あると思うので、本当にね、ランドリーのカゴになってもいいと思うし、本当にね、その人それぞれによってね、使い方はできるんじゃないかなって思います。はい。Why is it hard on my own? Why am I not like her? A bit more so. Why must the curtains come down? Why must the curtains come down? Soften now. In the end, wish to leave something special. Let him talk. As long as my name is on their lips. Call me mysterious. Why is it hard on my own? Why am I not like her? A bit more so. Why must the curtains come down? Soften now. Why is it hard on my own? Why is it hard on my own? Why am I not like her? A bit more so. Soften
wish to be me. Why is it hard on my own? Why am I not like her? A bit more so. Why must the curtains come down? Why must the curtains come down? Something is now. In the end, wish to leave something special. Let him talk. My name is on their lips. Call me mysterious. Why is it hard on my own? Why am I not like her? A bit more so. Why must the curtains come down? Something is now. Why is it hard on my own? Why is it hard on my own? Why am I not like her? A bit more so. Why must the curtains come down? Something is now. In the end, I wish to be someone better. Help me with this comparison. Call me mysterious.やっぱり、冷蔵庫としてどんな感じかっていうと、やっぱりね、本当に奥行き42年結構浅い設計ですけど、本当に棚を外すことでやっぱね、石を入れるピンを入れれるような設計になっていたりとか、あとはね、500ミリペットボトルを飲みたりとか、そういう2つ使いができる、そういう設計になってます。そして冷凍のスペースにおいてもやっぱり同様で、冷凍食品を入れたり、あとアイス入れたり、やっぱ本当にね、本格的なねことには使わないであればこれもありかな。パーソナルで使うんだったらこういうのもありかな。一人暮らしでもでやっぱりね、本当に自炊するっていう人にはちょっと向かないかなって感じはあるんですけど、やっぱりね、本当に外食が多いとか、あとは、実家と行き来してるとか、いろんな生き方スタイルをとってる人が多いと思うんですけど、やっぱりね、本当に手が届くところを狙っている、そういうモデルです。はい。Hard on my own.
wish to be me.やっぱりリビングにも置けるし、あとは本当にね、寝室にも置きやすい、そういうデザインになります。ちょっと上がることによって足がついて掃除機も入れやすいしね、クイックドライバーも入れやすくなる、そういう魅力があると思うんですよね。ここがでかい、そういうところでしょうかね。はい。I wish to be me.
やっぱりね、ここが大きなところだし、逆にね、いたずらにね、大きく深くないので、やっぱりね、それもあるんだと思うんですけど、やっぱりね、ここは大きいなっていうのがあるので、これが、冷蔵庫の一番進化だと思うんですけど、やっぱりそれと同時に、断熱材がね、薄い設定になって、本当にね、高密度の断熱材ができるようになって、やっぱ本当に大きなところで、そこもね、できたように、それによってこういう冷蔵庫ができたというのがあります。そしてやっぱりね、本当にワンランク上のね、本当にフレンチドア冷蔵庫とかほぼ同等のレベルなので、ここがでかい、そこがやっぱこのモデルのね、特徴じゃないかなって思います。はい。Why is it hard on my own? Why am I not like her? Baby, more so. Why must the curtains come down? Why must the curtains come down? It's effortless now. In the end, we should leave something special. Let him talk. My name is on their lips. Call me mysterious. Why is it hard on my own? Why am I not like her? A bit more so. Why must the curtains come down? Why must the curtains now? Why is it hard on my own? Why is it hard on my own? Why am I not like her? A bit more so. Why must the curtains come down? Why must the curtains come down now? In the end, I wish to be someone better. Help me with this comparison. Call me mysterious. Why am I not like her? Why is it hard on my own? Why am I not like her? A bit more so. Why must the curtains come down? Why must the curtains now? Why am I not like her? In the end, I wish to be something special. In the end, I wish to be so much better. In the end, I wish to be me. Why is it hard on my own? はい、それでは色としてはどんな感じか。まず一つはベージュっぽいグレージュベッド、そしてブラウン系のブラウンウッドということで、ね、結構落ち着いた色合いのモデルが特徴です。それでもって木目調なのです。高級感も
やっぱねここは素敵だなってところがあります。それでもって結構最後はこういう風になっていたりもしていて、やっぱりね落ち着いた印象を受けます。はい。家具調ね冷蔵庫なのでやっぱりね、まあ電子レンジだけではなくってやっぱりカレンダーとかね、ライトスタンドとか置いてもらったりとかね、本を置いたりとかやっぱりね独特の使い方ができるっていうのがやっぱり魅力だと思うんですよね。はい。I wish to be me. Why is it hard on my own? Why am I not like her? Baby, more so. Why must the curtains come down? Why must the curtains come down? Softness now. In the end, wish to leave something special. Let him talk. My name is on their lips. Call me mysterious. Why is it hard on my own? Why am I not like her? A bit more so. Why must the curtains come down? Softness now. Why is it hard on my own? Why is it hard on my own? Why am I not like her? A bit more so.
I wish to be me. それでは、最後何かって言えばやっぱり価格ですよね。実際言うとこちらのモデルとしては前が希望価格とすれば大体5万円となりますので、価格そのものはありません。ですけど、オンラインでちょっと拾ったものだと大体山田さん店さんと大体59,337円税込みです。本当にね、実際言うと72リットルのフレンチでやっぱりね、浅いです。ですけど、ちょっとした使い方であればパーティーも使えるし、やっぱりね、プライベートでも使えるし、書斎にも持ってるし、あとはちょっと言いましたけど、一人暮らしの様子っていうそういう冷蔵庫です。なので値段的に言えば本当にね、一人暮らし用の冷蔵庫とそんなに大差ありません。ですから本当にね、洗濯槽としてありかなと感じましたね。本当に今までの縦紙の冷蔵庫だと置き場を選んでしまうので、やっぱりね、調査に行きたいとか、あとは、行きたいとか、そういうニーズにはちょっと合わせにくかったと思うんです。ですけど、これはなら置きたいなっていう、そういうモデルだと思います。I wish to be me.
this comparison. Call me misty, mysterious, mysterious. Why is it hard on my own? Why am I not like her? Been more so. Why must the curtains come down? Why must the coffin はい、 down? 最後まで見ていただきありがとうございました。簡単なんですけどね、やっぱりこういうおしゃれな冷蔵庫もいいなと思って、いろいろ Special. 家族の動画とかいろいろ見させていただいたんですが、やっぱり結構もともとが中国のメーカーさんの製品なので、やっぱりね、考え方が全然違うね。本当にここがすごいなと言えるところです。やっぱりね、本当に大手に言えるようなそういう感じはあるんですけど、やっぱりね、本当に二色展開で、やっぱりね、本当にどんなところに入るようなそういう素敵な冷蔵庫だったかなって思います。やっぱりね、家電とは言ってもやっぱりね、本当にこういうのが大事かなって思うんですけどね、そんな感じでしょうかね。はい、そこでね、皆さんこう手頃だし、思ったより悪い家電じゃないかなっていうところあります。はい、そんなところでしょうかね。はい、チャンネル登録していただきありがたいです。そして、メンバーシップ見ていただけたらなって正直思っております。はい、そういうところでね、やっぱり、たくさんやってますし、あとはライブ配信もしたいなと思っております。はい、そして、SNS の方もいろいろやってますので、そちらの方もできたらなと